シフト爆発の問題ってヤバすぎて、行く側も問題が奇想天外すぎて、もう意味がわからないと。もうあと多分日本で一番このね、2、30年の人に行くのもあった。高3の9月、10月まで部活やって下田研究だったんだ。あー、幕張Hello there! 始まりました、もちゃチャンネルです。今回はですね、やってまいりました、スーパースター。今回はですね、うちですね、指導先生に出てもらったんですけど、メンタルドクターのね、筑波大附属が、共学は日本一だっていうね。まさかまさか何をおっしゃってるんですか。それ何、そんなこと指導先生言ってたんですか。はい、そうなんですけど、あ、ついにちょっとこっちが大変です。メンタルドクターのメンタルがちょっと認知機能が落ちてるのかもしれないです。これは大変なことです。これは、はい、結構ですね、コメント欄で何を言ってる、渋幕がナンバーワンだ共学はっていうのがですね、来たんですよ。はい、では訂正してくださいっていうのも来ましたからね。はい、いやもうあの明らかな間違いですからね。これはもうしょうがないことですよね。本当の共学ナンバーワンは渋幕だという。はい、渋谷幕張高校でございます。幕張はい、これね、渋幕生しかわからない効果なんですけど、ね、渋幕の凄さというか、渋幕ってどんなとこなのかっていうのを、ね、ああ、なるほど、聞いていきたいと思います。うん、よろしくお願いします。渋幕はどこからですか、小中高の。基本的に小学校はないので、中学受験で入るのがメインですね。で、高校受験で2クラス分かな、当時は2クラス分ぐらいの枠が取られていたっていう感じですね。多分なくなるっていう話があるので、全体的に今その高校受験で中高一貫校ってなくなりつつあるんですよ。そう、豊島が丘とかもなくなりつつあって、そういう流れなんですよ。2020年度はまだ高校受験の要項あるの、将来的にどうなるかっていうのは定かではないでございますね。合格者が男子と女子合わせて207人、帰国生と、まあ、特活、特別活動選抜ですね、はいはいはい、部活動選抜合わせて235人合格者出してるような感じで、倍率が 3.1 倍というふうになってるんですけど、まあ、実際これ全員が入学するわけじゃないと思うので、はいはい、多めに取ってる部分はあると思うんですが、中学受験から、はい、僕は中学受験です、はい、どんな入試でした。渋谷ばかりの問題ってちょっとヤバすぎて、はい、そうなんね、はい、中学受験の四ツ谷とかサピックスの模試でも 80% が出ないと、はい、塾側も、もう問題が奇想天外すぎて、もう意味がわからないと。なるほど。要はもうそれまで塾がね、頑張って指導してきた内容をぶっちぎってくるので要は考察問題みたいなのがやっぱり多いんです、はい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 、渋谷ばかりってね、うん、なので要は順当に合格させてくれない中学っていう認識があると思いますね、はい、考える力をやっぱ到底、そうですね、到底知るかみたいな問題も大人でも分かんないみたいな問題が結構出ます、なんで渋谷幕張中学受験過去問とか見てもらえると、うん、結構突拍子もない問題が結構出てますんで見てもらえばいいと思います。対策はしたんですか。僕の場合なんですけども、うん、今の時代は渋谷幕張第一志望っていう子は非常に多いんですけど、はい、僕の時代、まあ十何年前っていうのはやっぱ渋谷幕張っていうのは千葉でナンバーワンだったので、はいはいはい、で1月校1月に入試が行われるので、うん、2月1日に開成とか麻布とか、あ、まあ、武蔵、はい、駒場東宝、そういうところが入試を行うんですけど、うん、そういったところの要は練習滑り止め、なるほど、っていう形の、まあ、要は御三家の、まあ、辞典の中高だったので、なので僕は麻布第一志望で、麻布に落ちたので終幕に行ったっていう形だったんですね、はい、実際どうですか中学校生活は。そうですね、まあ、僕はもうあれに荒れてたんで、そうですね、はい、ぶっ飛んでます。そうなんですよ、ぶっ飛んでしまったんですけど、それをなんとか許容してくれるすごいいい中学高校なんですよ。なるほど。でここにも書いてあるとおりね、まあ、自重自校っていうのがね、これ校訓なんですけど、うん、やっぱり自分で調べて自分で考える、まあ要するにあまり拘束的な縛りをねほとんどしない。拘束はほとんどないと言っても等しい。そうなんですね、はい、他の高校とかに比べると緩い。おお、うん、なるほど。けれどもその中で要は生徒たちが自分たちで自立していく、うんうんうん、自治していくっていうところを重んじてるところなので、な当時はやら悪いやつらとかもいたんですけど、はいはいはい、今はねやっぱ少なくなっちゃったんですけどね、うん、まあ温かい目で見守ってくれたっていうのはあったと思いますね。なんでかっていうと、もともと進学校だったわけじゃなくて、要は歴史が浅い中学なんで、はいはいはい、要は最初の本当に1期生から10期生ぐらい前の間ってヤンキー校だったんですよ。出来たてほやほやですから、はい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 、まだ実績もない状態だったので、うん、地元の、まあ、ちょっと柄の悪い子とかもガンガン入ってるような状況で、はいはいはい、偏差値30、40からのスタートだったわけですよ。そっからグワーッと多分ね、日本で一番このね、2、30年で実績を伸ばした
中高なんですけど、なので歴史で言ったら浅い方にはなるんですね、うんうんうん、その御三家レベルに比べると。私立なんでずっといる先生もいるじゃないですか、はいはいはい、荒れてる時期も経験してる先生が多いので、うん、僕らが例えばちょっとぐらい荒らしたところで、まあ、びくともしない。蛍光灯割りまくってもそうですね蛍光灯がね割れるんですよなんでですか。自動詞いや多分なんかこうアポトーシス機能みたいなのがついてて自爆するんです。そうなんですよ、細胞みたいな。そうなんですよ、自爆するんですよ僕がボールを投げて、投げてる、当たる 0.01 秒前にもう自爆してると思うんですよ僕はね。当たって割れたんじゃないと思うんですよ。あんな割れることないですもん、どう考えても隠蔽しようと思って、はい、昼休みに洋華堂にね、はい、蛍光灯買いに行ったんですよ、はい、昼休みはね、外に出ちゃいけなかったって、はいはいはい、反省分が2倍になったはい。部活とかどうですか。そうですね、僕は陸上部だったりとかテニス部なんですけど、はいはい、あの部活盛んですね。サッカー部だったりとかは結構、はい、千葉県でもベスト4、要は1部などをね張り合うような留学生取ってるので、けども在学生でもかなりレベル高い子は入るんで、やっぱサッカー強いって分かってるんで、はい、かつ勉強もできるっていう。あー、文武両道。サッカー部のエースは結構無敵級にね、もうやっぱ高3の9月10月まで部活やって東大元気で受かっちゃうみたいな。すごい、本当にスーパーマン配置するようなね、結構部活もあったりとか。中学校と高校で変わったりします。黄色いシャツが青いシャツに変わるっていうのは、うん、あ、そうですね、多分生徒さんでもいるかもしれないんですけど、はい、高校になると青いシャツになるんですね、はい。ではもう僕のあのね、ここに昔の修学の時の写真出します。 あれですね、はい、茶髪にピアスでもうね、腰パンでもうネックレスみたいなネクタイしましたね卒業してからも文化祭とか結構顔出してるんですけど、ね、先生方にはもうちょっと頭上がらないんで挨拶には行くんですけど、まあもう随分カラーは変わってですね。そうなんですね。もう今はもうかなりもう真面目な、もう本当にね、もう優秀そうなお子さんたちが多いなっていう印象ですね。なるほど、はい、授業はどうでした。あ、もう授業はもう本当に意味ない。意味ない、いやいやこれはね、そうですあの僕にとっては豚に真珠というか、それは意味合ってますかね。馬の耳に念仏みたいな。そうですね、まあもう本当にもったいないぐらい あの貴重な先生たちの時間を使ってしまって、はい、ほとんど追い出されてたので、はい、授業中ふざけすぎて出される。なるほど、はい、外で弁当食ってるとか、外でカードやってるっていう、まあそれぐらい割とフレキシブルな授業。フレキシブルな授業使い方がそうですね、すまあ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 、多分今はそんな子いないと思いますけど。予備校行く人とかは多かったですか。そうですね、やっぱり今は鉄力会の指定校に入ってるので、はいはい、鉄力会に行く子もいるんですね。僕の時は距離があったんで代々木まで、あ、はい、鉄力会の授業に間に合わないからっていう理由もあって指定校に入れてなかったんですよ。あ、なるほ なるほど。そうけれども今はもう鉄力会に指定校入ってますから、鉄力会通ってる子だから代々木にいると結構終末生見るんですよ。あ、そうですね、はい、あとはやっぱり多いのは海浜幕張の東進ハイスクールで、まあ、部活と両立してる子とかもいらっしゃる。だからそういうとこから多分東大特進とか行かれる方もいると思うんですね。そうですね、東大特進も結構多いですね。そうですね、わざわざ渋谷まで受けに来てくれる。あ、そうですそうです、それしてますね、はい、あとはやっぱり寸大の津田沼、あ、河合の津田沼、津田沼に、まあ、千葉のね、まあ、予備校外みたいなところですけど、うん、に行く人、あとはやっぱりお茶の水一街まで行く人っていうぐらいですかね。浪人とかはどうですか。そうですね、浪人はもう学年によりけりだと思いますけど、普通に浪人する子はしますし、もう優秀の子はそのまま東大行っちゃいますよね、うん、だから上位もう50番入ってればまあまあ全然東大射程圏内だと思いますから。なるほど、うん、多分 7,80 番でも射程圏内なのかなと思いますね。あ、そうね、うん、だって毎年だって今 6,70 人入ってるでしょ東大に、はいはいはい、今全国で5位とか6位とかのレベルなんで、かなりもう層は厚くなってきてると思うんですね、うん、驚愕であることはやっぱりいいことですか。最高じゃないですか驚愕最高じゃないですか驚愕ですよ、やっぱり。やっぱり驚愕です。だって地球は驚愕なんだから。ああ、なるほど、なるほど。男性ですか。いや、だ、驚愕です。ですよね、はい、だって驚愕以外考えられなくないですか。もう想像ができないです、男性校とか。分かんないです、ね、いや、やっぱ改正とかね、麻布とか、はい、まあ、ツッコマとか言ってたことの話聞くと、まあ、めっちゃ楽しそうじゃないですか、うん、楽しらかったみたいなね、はいはい、話聞くんで全然実するつもりないんですけど、中高6年間ってやっぱ大事な精神的成長の時期じゃないですか、はいはいはい、でもそこでもう女の子いないとかちょっと怖いおりないでしょありえないですか。 どうですかそれいた方が、なんかほら男だけ女の子だけの方が勉強に集中できるとかってよく言ったりするじゃないですか、はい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 、どうなんですか。いやいやいや、女の子になんか勉強しないでしょ
なんでなんで女の子いないで勉強するんですか。なるほど。いやだってどう考えたって陸上部見たってマネージャーの前だとみんな早く走るじゃないですか。ああはいはいはい、ねはい、とりあえずもう周回でねもうううとか言ってる中なぜかこのね一番タイム測ってるマネージャー可愛いマネージャーの前だけバッタモー出してるってなってるね。 そこだけもいや男ってそういうもんでしょ。なるほどね、はい、恋愛的なものっていうのは結構多々あるわけで、はいはい、やっぱりそれが受験にとってプラスかマイナスかって言われると、うん、うまく使えばプラスだしるつぼにはまるとマイナス。ああなるほど、うん、確かにそうですね。そうですね、うん、渋谷ばかりとかねそういう環境であれば、まあ、強制的にプラスに働くとは思うんですよ、うんうんうん、だって女子も勉強するわけだし、はいはい、はたまた女子の方が優秀なわけですから、はいそうですね、まあ、そこでね男子でへこたれたらちょっとねお前頑張れよってなるじゃないですか、うんうん、だからそれは大丈夫だと思うんですが、そしてつくよりは上だと。いやいやいやなんだスクームなんてもうだってちょっと結構落ちるじゃないですかスクームとかちょっとね。だって学芸の方が上でしょまず。あららららららら、だってもともとの順位は学芸渋幕つくふだったの。はいはいはい、それが学芸を渋幕が抜いたんですよ。なるほど、はい、この10年でつくはじゃあ3番手だってことですか。いやもうつくふはもう妙画谷に置き去りです。妙画谷にも、はい、そうなんですよ。今日ねつくふはやっぱりどっちかっていうとお坊ちゃまの要素が大きいんです。やっぱ小学校受験があるんでね。で週末は小学校ないですから、どっちかっていうと、まあ、そのソルジャーたちなんですよ。ソルジャー、はい、要するに戦い抜いてきた、はいはい、で国公立とやっぱ私立の違いっていうのは国公立はくじ引きがあるから、はいはいはい、学芸もそうですけど、はいはい、竹谷とかね、まあ、そういう世田谷とかもそうですけど、うん、まあ、つくも要は倍率を、はい、まあ、移転するために最初にくじを引かなきゃいけないんですよ。なるほど、まあ、引いてはつく駒もあるんですけど、はいはいはい、やっぱりだからそこのところっていうのはちょっと違いますよね。最初に運で少し絞られてる部分があります。ああなるほど、完全なる実力オンリーの世界ではないよ。なるほど、それは面白いですね。そうですね、学芸の方ぜひですね、お待ちしております。そう、学芸はほら、はい、あのたくさんあるから中学校。あ、そうか、そう、そこから学芸大学付属の高校に集まるっていうね、3分の1ぐらいずつがいけるっていうね。なるほど、うん、そういう感じなんですね。いや今回はですね、指導先生をぶっ壊すみたいな形。いやいやいや、つくふには勝ってる。つくふには勝ってると思います。先生においでいただきました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。